まあ、流れとしてはあのもっともっとあのストイコビッチの、ね、プレーを見たいなって僕自身思うんですけどね。とゆとりのある小倉とストイコビッチの前半黙っていたストイコビッチに、そうですね、まあ、彼点を取ったシーンもあの平野選手の個人から生まれたものですからね、もっとあのゴール前でのダイレクトのシーンとか見たいですね。山本さん、はい、名古屋グランパス8ベンゲル監督の話です。はい、ロングボールを出されているがあまり下がりすぎないように前からプレッシャーをかけること、それからもう少しシンプルにプレーしろということを指示しました。シンプルなプレー、広島はハウスタラがそのまま後半も出場しています。その長いボールに対してのディフェンス、これはあの木村さんどんな風に見えました？いや、その辺はもうしっかりしましたよね、うん、はい、ということは注意をもう一度して集中を途切らさないように、はい、そうでしょうね。ベンゲル監督としてはその、ディフェンスラインが引くことで中盤にこのスペースができてしまう、それが嫌なんだと思いますね。あ、なるほど、はい、放送席山本さん、はい、野次さんどうぞ。それからサンフレッチェのヤンセン監督ですが、前半の反省の通りマイボールになったら早めにロングボールを出せと、それから本人はセカンドボールを支配しろと言ってるんですが、おそらくこぼれたボールのですね、判断を早くしなさいということだと思います。はい、リードされているけれどもナーバスにならないように自分たちのサッカーをという指示です。これは松木さん、ナーバスにならないということは非常にこういう勝負大事なことだと思います。そうですね、あの前半見ましてもサンフレッチェの選手がボールをもらって何かをしようとするときに何か慌ててる雰囲気ありますからね、やはり落ち着いてプレーをすることが大事でしょうね。特にあのゴール前の早いボール回しに対して、はい、少しこう普段のサッカーじゃないようなところが何回かありましたね。ありますね。両チームスターティングイレブンをそのまま後半も投入してきました。野の姿が見えます。名古屋の方のメンバー簡単にお伝えしておきますと、伊藤、小川、大岩、飯島、トーレス、中盤が岡山、デュリックス、浅野、平野、トップにストイコビッチ、小倉です。一方の広島は今映った高木、キーパー前川、ディフェンス柳本、小島、上村、中盤道木、森安、ハウスタラ、笛、さあ来ます。ちょっと流れた、広島のメンバー続けます。さらに桑原、そしてトップに野と高木です。今の場面でも高木にボールが出るボールがですね、本当に直線的なんですよね。ですからディフェンダーがすごく守りやすい、ハウストラ、ただ相手のディフェンダー5人います。広島ボールのスローイン、逆にこの広島が攻める方向に対して名古屋はちょっと日差し守りにくいが、浅野、冬の昼のゲームでは後半になっても日が落ちません、国立競技場。ストイコビッチ、トーレス、今のようにこのトーレスが上がってくる、最終ラインの選手が上がってくる時にですね、このストイコビッチが単純に彼を使っていくと、これはもう大事なことですよね。影が長くなって太陽の高さがこの目の高さに近くなってきます。桑原、笛を生かします。このボールですよね、このボールを大事にしたいでしょうね、ザフルちゃんね。ちょっとアウトにかかった感じになりました。浅野、高木、一人倒れているのは桑原、柳本、オフサイドです。野がオフサイド、まあ、わずか1点というふうに広島はこれ松木さん考えればいいわけですね。そうですね、やはり次の点ですよね、ただまあ今まで見てきましても広島の方はなかなか得点をできない試合が多かったですからね。あ、そうですね、そういった意味ではこの1点で抑えておかないとやはり逆転はありえないと思いますね。
まあ、過去1点差でかろうじて勝ってきている今年の今年度の天皇杯の広島の戦績です。ストイコビッチ、小倉へ、うん、デュリックスだ。前に立ちはだかった柳本、デュリックスよく来ました。柳本前半が左サイドが多かったストイコビッチですが、木村さん、やや右サイドにですねストイコビッチがポジションを置いているように見えますが、まあ、その辺はあの、ま、マークの関係でね、ええ、あのまあ、ストイコビッチの場合はポジション関係ないですからね、はい、自由に動いてますからね。ストイコビッチとボールは生きています。まあ、ボールをもらうためにどんどん右左と出ていくでしょうね、ええ、そういった場面が多くなるんじゃないでしょうかね。ハウストラ、小島、クエ、ヤンセン監督の声響きました。桑原、スペースへ森安、の上では松木さん、森保の二次攻撃というのも前半はほとんどなかったですね、はい、そうですね、やはりそこまで形が作れなかったですよね。その森保がやや意欲的に前に出てきましたが、今のようにこの本当にボールを受けた選手が何か慌ててるんですよね、サンフレッチェの方。あ、なるほど、高木、だから自分たちのリズムが出るまで簡単にあの高木に当てるとかね、はい、そういったソイコビッチが出てきた。出してきてもいいんじゃないでしょうかね。もうどんどんね、単純にいいところを出すという、はい、それでリズムを掴んでいけばいいんでしょうけどね。ストイコビッチがちょっと手を上げかけましたが自重しました。なんかその辺はなんか中途半端ですよね、ちょっと見えないですね、はい、外を使ってきた、うまく切り返す、逆サイドストイコビッチだ、ボレーシュート、うん、フォローはあった、2点目、名古屋の裏2点目、2対0、ストイコビッチの躊躇ないボレーシュートからこぼれ球、今の入ってましたよ、ストイコビッチのシュートも、そうですね、ちゃんとゴールの枠に行ってますよね。オリンピック代表の小倉今日は見せます。正月元日の決勝戦2対0、その前のセンタリングがもう良かったですね。逆サイドから平野がまた自分のいいところを出して個人技生かして、これよくサイドまで逆サイドね、ここでもうコースは行ってましたからね、そこで後ろから走り込んできた小倉という、小倉ちゃんやったねって感じですね本当に。さあこれで広島はとにかく1点を追っていかなければいけなくなりましたが、今日はあの西野監督が来ているということで、あ、それもありましたか、オリンピックのストライカーは俺だと言ってるようなもんですね。また小倉、平野が左でちょっと待っている、ストイコビッチに合わせる、柳本、小倉をちょっと確認した、切り返した、小倉待っている、逆に平野へフリーな左へシュート、3点目。もうサンフレッチェはもう全然ディフェンスがもう、そうですね、集中力切れてましたね、まあ、もうやりたいことが分かってないですね。完全にフリーの段階からあっという間に2点を加えました。後半の8分、名古屋グランパスエイト3対0とリードを広げました。なお細かく修正するベネル監督、今のシーン、もうノーマークでしょ、誰も言ってないですよ、ここでもう落ち着いて仕事ができますからね、はい、ののシュート、やはり今の2点を取ってもやはり右サイドからの攻撃、左サイドからの攻撃、もう両サイドからの崩しができるというね、グランパスの本当にいいところが出てますよね、2点とも。それも相手のゴールに近いところでそういう逆サイドの展開ができるということはやっぱり幅広くね、かなり守りづらいんですよね。また行きます、
今度は岡山フェイクをかけた、またフリーになった、ストイコビッチが飛ぶ。ようやく木村さん、ストイコビッチも元気出てきましたねそうですね、もう、まあ、先ほどのプレーなんかもさすがっていうプレーですよね。いやでも天皇杯の決勝で3点差になるとやってる選手は気持ちいいでしょうね。ああでしょうね、いろんなことやりたくなりますよね。オフサイドです。今の岡山のプレーだってすごいですよね、もう伸び伸びやってますよね。若きストライカーいいじゃないですか。オフサイド、これは野がオフサイドにかかりました。松木さん、こうして広島が点差を広げられる、はい、個人プレーに走ってくると名古屋、この組織力の相手ではかなり、そうですね、もう今の場面見ててもディフェンスラインがふっとこうラインを上げて焦ってるサンフレッチェに対して簡単にオフサイドトラップが取れるという、こういったシーンがどんどん出てくると思いますね。ですからサンフレッチェの方は3点差ということよりも1点を自分たちが取るということを考えないとなかなかリズムっていうのは取り返せないですね。おっとちょっと小競り合いです。野と浅野です。名古屋が3対0と点差を広げました、まあ、どちらが勝っても J リーグのチームとしては初優勝になりますが、桑原、名古屋ボールです。どうしてもあの相手ゴールから遠ざけられるっていうんですかね、もっと近くでのポストプレーが出れば広島の攻撃の場面がね、はい、数多く出てくると思うんですけどね。今サンフレッチェの方は両サイドをこう本当にフリーで仕事させてしまってますからね、これもう一回バランス的に考えないとポジショニングを修正しないといけませんね。笛の段階で2人ついてきます。野のところへまた3人集まってくる、うん、そして高木だ、とコントロールが、いやーいいボールですね、ちょっと悔やまれました。今のはちゃんと止めなきゃいけませんね。最初のタッチが左足だったでしょうか。これがホイッスルありました、広島ボールのフリーキック。松木さん、こういうところを大事にしたいですよね、はい、そうですね、やはり本当に今の場面ではきちっとしなきゃいけませんし、このシーンもそうですね、高木の頭といいますか。さあ高木にハウストラ、そして上村が入っている。柳本がファーに来ます。得点のチャンス広島、低いボール、まだボール生きています。つないでくるストイコビッチへ、ドゥリックス放り込んだ、岡山つなぐ、残っているのは小島。明らかにこの気持ちの上でもそして体勢でも名古屋に押されています。松木さん、あれ、はい、こぼれ球本当はミドルシュートでも打てればいいんでしょうけど、そうですね、なかなか名古屋のディフェンスも硬いですよ。もうこの3点差ありますと多分疲れなんか感じないでしょうね、選手は。本当に気持ちがもう乗ってプレーできるということで、普通だったら45分なんですけども、はい、いや60分ぐらい欲しいなっていう選手が多いんじゃないですか、多分今の名古屋は。ちょっと判断が遅れている広島の選手、デュリックス、いいボールですね。出てきました飯島、中に3人います。
ホイッスルありました。道木のファウル、まあ、選手の股間を抜いた、ここですね。この前のこのパスがもういいです、ね、昔の木村和志というか、か今のデュリックスかという感じですね。さあポイントに来ましたのがストイコビッチ。今度は多分ディフェンダーに合わせてくるんじゃないですか。もうフォワードは点を取ってますからね。今度は違ったメンバーに点を取らせたいということで、ね、なるほど。いや狙ってくるのも面白くないですか。合わせてきた浅野、ヒットしません。アウストラ、オフサイド、ストイコビッチです。今ストイコビッチが僕ってなもんでやってましたけどね。さあ君しかいないっていう感じでしたけどね。今の選手がウォームアップを終えて森山です。あ、森山、一挙に2人入れてきますか。大木も投入する可能性がありそうですが、ホイッスルがありました。名古屋ボール。森安も少し全体状況にイライラしてるんじゃないでしょうか。うん、交代しますね。2人2人変わります。森山と大木を投入。あ、さあ小股振りになった、シュートレンジだ。小川外しました。いやでも思い切っていいですよ、この小倉からのね素晴らしいスルーパス、サイドバックの小川、今日は前半からありましたが、さあここで選手が交代します。もう少しでしたね。その交代、笛に代わって大木を入れました。そして怪我のハウストラに代わって森山を投入。大木は青山学院を出た19歳、青山学院の19歳です。森山は筑波大出身の28歳。17番の大木という選手は松木さん、あの期待の選手ですよね。はい、うん、そうですね。やはりここで交代した選手は、このリズムを変えるために入ってきてますからね、はい、本当にいい働きを期待したいですよね。その大木へ、大木が左に入ってやや3トップ気味になりました。ただまあこの時間帯に入ってくる、かなりこのウォーミングアップが必要だと思うんですよ、その辺はちょっとどうなのかなというのは気になりますけど。後半の18分にかかりました。3対0と名古屋リード。これから勝利をもぎ取るためには松木さん、相当な精神的な努力も必要です。とりあえず目の前の1点をどうするか。そうですね、リズムが変わると本当にあの、何点でも入るようなリズムに変わりますからね。あ、なるほど。そのリズムを取り戻すことがまず大事でしょうね。ストイコビッチ、ストイコビッチのヒール、ゆとり、ポーレス、ストイコビッチ、岡山、小倉来る、デリックス前へ走る、デリックスへ、うん、そしてストイコビッチ、3段4段攻撃の名古屋、股間を通したが、うん、今のはファールでしょ。あれは取らなきゃダメですよ。きちっとこの余裕を持ってボールを回して空いた選手を探すと。平野、これで広島ボールになりました。まあ、今のストイコビッチが股間を抜いて相手のオブストラクション気味のプレーがあったこのシーンですが、そうですね、これはプレーとしては最高のプレーですよ、
これは明らかに、まあ、ファウルが取られておかしくないプレーでしょうが、そうですね、怒らなかったストイコビッチというところに名古屋の今の状態が伺えますね。そうですね、もう3点取ってるとそういう感じですね。まあ、それだけの余裕があるんでしょうね。さあ追っていくの、日差しの眩しいキーパーの伊藤ですが帽子はかぶりません。あの試合前にまだ高い時にはゴール裏に回ってみたんですが相当眩しいですね。うん、そうですね、まあ、このグランパスの選手にとっては今のこの3点があれば、眩しさなんてどうってことないでしょう。そうですか。まあ、サッカーでは2対0と3対0の違いについてはサッカーをしたことのある人がみんな口を揃えて言うようですが、その3対0ホイッスルありました。広島ボール、まあ、名古屋にしてみますとつまらないファウル、つまらないイエローカードというのは要注意です。放り込んできました、逆サイドへ大きい、そこへ2人ついてくる、シュート打った、いいシュートです。いいですね、モノケレンミのないシュートでした。イタリアシュートって言うんですか、もう気持ちが全部あのボールに伝わったというかね、ここからですね、自分でボールを拾ってそしてシュート、本当にもう素晴らしいシュートでした、シュートでしたよね。さあまだチャンスがある、高木、大丈夫ですかね。木村さん、こういうふうに少しずつあの押し始めていくとだんだんリズム出てくるもんじゃないですか。もちろんそうですね、まあ、先ほどの野のシュートなんかでもやっぱり気持ちが出てますからね、周りの選手もやっぱり釣られてきますよね。トーレスはふくらはぎにちょっと入ったようですが大丈夫。さあ広島のスローイン、森山が途中から入って笛の代わりに入っていますが、この森山ちょっと残りました。ここもね、本当にいい形で行ったんですけどもね、そのまま直線的にゴールに向かった方が良かったですね、今のシーンでしたらね。4万6000人の入りました東京センターや国立競技場、3対0名古屋リード、森安、平野、小倉、この時にこの中盤からデュリックスだとか浅野が上がってきた選手に対してサンフレッチェは全然ケアしてませんね。さあ抜けてきた高木、ディフェンス3人です、1人しかいません、サポートがちょっと遅れている、大木はサポートに入ったがちょっと遠い、放り込んだ、これがつながる、平野、ストイコビッチが手を挙げているがオフサイドポジション、選手が1人帰ってきてインサイドになった、森山、しかしどうですか木村さん、名古屋のボールがですねディフェンスラインからちゃんとつながって、そうです、ね、次の攻撃に入ってきますもんね。簡単に、ね、あの高木を使ってもいいと思うんですけどね、
そういった指示が出てると思うんですけどね。再三指摘ですが、高木後ろからトーレスのファウル。高木もあれだけの大きい体してるわけですから、もっとうまくね、体をうまく使うことが大事ですよね。トーレスもかなり足でボールに対してつついてきますので、うまく体を使わないといけませんね。名古屋3点、後半に入って立て続けに2点を加えて3対0としています。残りあと20分。柳本、上村、コーナーキックです。大事にしたいセットプレー。やはりトーレスは効いてますよね、なかなかね、落ち着いていいプレーしてますね。高木、9番の野、桑原、掘り込んだ、高木だ。今のトーレスですね。ストイコビッチ、ホイッスル、ファウルです。名古屋ボール、ボールに行ったんだと言ってますが、倒れたのはストイコビッチ。さあ今の高木へのシーンです。高木自身のコンディション的なものは松木さんどう見えますか。僕はね、あんまり良くなさそうですね、僕が思うにはね。ちょっとこのボールに対する動きがちょっと遅いですよね。やはり自分の一番欲しいところっていう場面がないじゃないですか、逆に自分がどこで欲しいのかっていうことをある程度選手に伝えていかないと、いつもこう不利な体勢でボールを受けてるシーンが多いですよね。山本さん、はい、中西がですね、呼ばれて今アップを始めました。そうですか。中西は中盤のプレーヤー。いや、今日はあの試合前に中西とね、会いました。今日は美味しいとこいただきますって言ってましたからね。そうですか。いただきに来るんじゃないですか。まあ中盤のディフェンスで力を発揮するプレーヤーですが、最近は中盤のユーティリティープレーヤーとしてリザーブで使われることがあります。すごくこの性格的にも明るい、本当にこの雰囲気を変える選手ですよね。このベンネル監督が来て成長した選手の一人ですね、後ろで走り込みを続けていますが、平野から小倉へ、柳本入る。ここは柳本の貫禄。そうですね、うまかったですね今。持ってくる大木、この長いボールがみんな名古屋はつながります。大木に対する後ろからトーレスのファウル。今のボールなんかでもサンフレッチェの選手は全然反応してないんですよね。森安、森山。そうですね、こういったボール面白いんですけどね。トーレス、桑原シュート、森山。もうこの辺からでもいいんですよね。出てきた大きい。キーパーはボールの回転よく読みました。3対0。さあ中西が交代のメンバー用紙を持って間もなく交代です。行きます。スローインはここで選手の交代。小倉を下げて中西を入れてくる。小倉を下げます。これはあれですね、得点はもういいと、ある程度この3点をしっかりと守るという意識でしょうね、はい。前にいた小倉が下がって中西が入ります。同志社を出た26歳の中西、その中西が入りました。いやでも小倉君、本当にいい仕事しましたね、今日はリラックスをしていいプレーでした、はい。オフサイドです。
それこそ準決勝でも2点を挙げて、まあ、こうしてベンチに入って見ること自体小倉のこの胸の内が分かりますが、貫禄あるじゃないですか、もう少し年を取るとベンゲル監督も横に行くんでしょうけどいやでもね、変えられるっていうのは本当に悔しいんじゃないでしょうかね。あ、なるほど。本当にあの表彰台に対したいっていう気持ちは選手としてはありますよ。さあ名古屋のポジショニング、これで岡山が前に出ることになりました。岡山が少し前に出てきました。中西が中盤の底に入りました。かなり眩しそうですが、さあ高木、大岩がつく、戻して森山、このコントロール、どうも松木さん、あの広島の選手のプレーの一つ一つのコントロールもですね、そうですね、いつもの感じじゃないように見えますが、もう前半始まったところから本当に慌ててる雰囲気がありましたね。今のシーンなんかでも何でもないボールなんですけども、ミスキックしてしまった。これは珍しくミスになりました。広島ボール。これも柳本が珍しい。なんか広島の方の選手、各選手はなんか一人で戦ってるっていう感じですね。それに対してグランパスは本当にチームで戦ってるという、そういう感じがしますね。ホイッスルありました。あっと、ストイコビッチと上村、今3対0だって言ってました。僕もよく選手の頃やりましたけどね、勝ってる時相手に今どっち勝ってたっけって聞くんですね、嫌なことがあると相手は心理的ダメージを受けるわけですね。飯島がちょっとピッチの外で治療を受けましたが戻ってきました。さあセットプレー狙いますか。今度はスタンコビッチ投げた、飛んだ、トーレス、トーレスですね。と触って今ね、あのスライディングで止めようとしたんですけどね、本当に残念でしたけど、コーナーになってしまいました。追加点のチャンスです。また助走路を取りましたストイコビッチ。体を張る、さあドリブルかとクリアになった。もうサンフレッチェの方は全然飛び出していく選手もいませんし、はい、今の場面でも本当にただ蹴ってるだけですからね。木村さんはあんまり過去苦しい試合ってのはなかったかと思いますが、こういうその個人プレーというんでしょうか、一人一人になってしまった時立て直すのはどういうふうにされるんですか。まあ時間の問題ですけどね、まあ、一人ベテランでもいればね、いろんな経験者でもいれば リズムっていうか変えられることできるんでしょうけどね、これ本当に今の場合サンフレッチェ本当に一人一人分断されてるっていうんですかね、もう個人技になってるんですね、もう組織だってないですよね、それだけもう意思の疎通も統一も全然ないっていう風になってくるんじゃないでしょうかね。空いた選手がいるともうその選手のことは他の人は考えないというか、そういう感じに見えますよね。トーレスが裏に出してくる。ストイコビッチケアに行くのは道木、コーナーを取りました。山本さん、はい、サンフレッチェのベンチから点差が開いて最終ラインを思い切って上げるような指示が出てるんですが、全然オフサイドトラップ取れてませんね。息をつきました平野。ペナルティーエリアには5人です。それまでよりも1人少なくなっているということはディフェンスを少し意識している名古屋。とボール見失った。どこ見失った主人です、ね、誰も彼もがボールを見失ってしまいました。まさか消えちゃったなんて思ってないでしょ。大
太陽のせいでしょうか。三木、いや大木です。高木合わせる、高木逆に岡山、初めてじゃないですか、高木がああいった形でヘディングしたシーンというのは。外からペナルティエリアの中でヘディングするっていうのは、特に高木の頭にちゃんと当たったっていうのは、多分そうですね、みんなトーレスにやられてましたね、はい。ここまで3対0、広島の印象の残るシュートは9番のノノアの怒りを込めたシュート。そうですね、森保はおそらくこのチームバラバラの状態を一番憂えてる選手でしょう。今のシーンで高木があそこでさばいてるっていうのは良くないですね。そうですね、ポストプレイヤーが、はい、他の選手があそこで仕事しなきゃいけないですよね。残り時間が少なくなってきます。手元時計であと10分を切っています。スペースへ。そうですね、ここでの高木のプレーじゃないんですよね。あっと、これはフリーになっている。よく体を預けた森山。ストイコビッチが前に残って、ここですね、そうですね、これボールコントロールミスですね。もう少し前で、もうちょい前でね、はい。まあ、あの頭にはアウトサイドもないんですけども、左のアウトサイドぐらいの頭でこう行ったらよかったんじゃないかなという。大岩、ただやっぱりこのつなぎを見ても、サンフレッチェとグランパスはグランパスのやはりきちっと正確性がありますよね。ストコリッチ、ストイコビッチはあらゆるものに怒りがぶつかりますが、そうですね、このプレー、こぼれ球は森保が行く、うん、森保にもここというキレがもう一つこの段階ではありません。柳本、あとこれはミスパスになった。岡山だ、岡山フリーになる、シュート、よく前から防ぎました。名古屋決定的なチャンス、いやー悔やまれる岡山。そうですね、まあその前のこのここの映画が ね、これはもう絶対やっちゃいけませんよね。やるなら成功しなきゃダメなんですよ。なるほどさあコーナーキックのチャンスですが、もう一度見てください。よく足膝で止めました。そうですね、前川、いいプレーでしたね。日本代表のゴールキーパーです。風がまた強くなってきました。国立競技場、3対0名古屋リード。急ぎません、名古屋。蹴るのは平野、回ってきた高木の頭です。前から出た、こぼれ球にデュリックス、後ろから小川、デュリックス繋いで、浅野、浅野のレンジだ、繋いできた、ね、もう一度入れる、シュートだ、岡山のシュート。形は素晴らしい形になりましたが、そうですね、今ただみんなこれフリーなんですよね。そうですね、ここで佐野がいいパスを、グランパスの選手本当にボールに対してみんなが集中してますよね、うん、ここでもう狙みんなが狙ってますよね。この気持ちが広島にあれば少し、うっとまたシュートだ、ストイコビッチ。楽しくてしょうがない感じしますね。
今のグランパスのこの雰囲気でしたら僕でもできそうですね。中に入ってもわからないじゃん。この雰囲気が仮に広島にあれば流れは変わるはずなんですが、今の柳本も自分から行かないで戻す。トーレス、ちょっと広島の選手に元気がない。残り5分です。それぞれが何をやっていいかっていうのを全然感じられないですね。なんかね、何か変えたいという感じも見られませんし、ね、ないですね。ちょっとあれですね、残念ですね。さあ、ここでまた選手が変わります。名古屋が森山を投入します。岡山に代わって森山、やはり今2回チャンスがあって、取れなかったということで、ベンゲル監督の厳しい判断。またスペースへ出す。その森山へ、小川、スペースへ来たの。残り時間があと4分を切りました。この段階での木村さん、相手が交代してくる、しかもフォワードの森山が入ってくる、広島嫌なもんでしょう。まあもちろんそうですね。もうこのゆとりの交代というか、もうあれですよね、サンフレッチェの選手は早く終わんないかなと思ってるんでしょうね、きっと。3対0、名古屋リード。そして一方的な名古屋のサッカー、去年のファーストステージを制した年で言いますと一昨年になりますが、その広島、今日はいつものサッカーができません。オフサイド、残り時間があと3分を切りました。広島ボール、広島の森山です。の孤立してますよね。こうやって今はドリブルでいく、ドリブルドリブル、コーナーキックです。高木がいます。のが入っている。上村がいる。さらに大木がいます。遅れて柳本が入ってきた。押してくる、ミドルシュートレンジ、開く、放り込む、テリング、キーパー。流れはそう悪くありませんでした。広島この攻撃ですよね。ダイレクトでつないでくる。またシャンツだ、高いのシュート、サイドネット。何か先ほどのヘディングからちょっとリズムが出てきたのか。しかし時間ほとんどありません。選手が一人倒れました。さあ今のシーン、これうまく抜け出てね、鋭いシュートでしたけどね。最初のちょっとトラップがね、と浮いてしまいましたよね。さあ選手が一人倒れました。ここでトーレスですね。トーレスは起き上がりましたが、今シュートした後の足が多分当たったんじゃないかなと思いますね。名古屋は森を用意させましたが、再開です。そのまま後ろから来る。小川の突破、森安、高木へ、高木フリーになった。ちょっとボールコントロール、と森安、上村、
のが入る、トーレスが戻る、のが入る、何か少し引き返したような広島です。ファンジャック、フリーになった、フリーになった、フリーになった、大きなシュート、外れた、際どいシュートでしたが外れました。選手に当たりましたか、どうですかね今。ただコーナーでないところを見ると、これのからのボールですよね、これうまくねトラッピングして、あー当たっていません。ただこれ見てください、この後のシーンでですね、高木が反応しないでグランパスのディフェンダーがきちっとやっぱりボールに対して反応している、この辺がやっぱり両チームの、ね、比較できると思いますよね。ロスタイムに入りました。若い日本チームの代表としてフォワードで世界で戦ってきた大木ですが、まあ、ここで今大木のシュートが決まっていると、高木ですね、あ大木ですか、はい、あ失礼しました。その今年の大木へのまた夢も膨らんだんでしょうが、ホイッスルありました、広島ボールのフリーキック。さあ時間は今岡田レフリーが止めました。途中交代の小倉、ここでまたロスタイムに入って選手を交代させる、これはもうあれですね、時間を、作詞デンゲル監督もう1秒たるとも無駄にしないというね。12番のディフェンダー、ストッパータイプの森を入れます。さあこのセットプレーのが入ります。ちょっと曲がりきらなかったか、うん、いや何もとらっとシュートはオフサイド、フラッグ上がっている、オフサイド、気持ちは分かりますが広島オフサイド。ここで一旦止めます。選手の交代を岡田レフリーが認めて時計に一旦手をやりました。3対0と名古屋リードして、ロスタイムの中もうすでに2分を経過。そうですね、まあ、今の点僕がレフリーだったら上げてってもいいかなとそういうような感じですけどね。平野に代わって森が入りました。ゲーム再開、3対0名古屋リード。平野選手もいい仕事しました ね本当に。突っ込んでくる森山、広島の森山、選手交代からまた名古屋の寄せが早くなってきた。森山ストイコビッチへ、デリックスがそばにいます。デリックスに合わせる、デリックスがうっと黄色の小狭が、しかしコーナーを取りまして、さあここでホイッスル、名古屋グランパスエリート3対0、サンフレッチェ広島を下して初めての優勝、天皇杯をしっかりとその胸に抱きました。名古屋90分集中しての見事なチームプレーで完璧にサンフレッチェ広島を下しました。しましたが広島最終盤の追撃も得点にするには至りませんでした。名古屋にとっては J リーグ始まって以来の念願のビッグタイトル、